ダイキングです。本日も動画を見ていただきありがとうございます。今回 Apple からですね、新しく登場した新型 iPad mini 6の進化点だったりですね、買うべきかどうか、こちらお話ししていきたいと思います。今回はですね、iPad mini の6世代ですね、新しく登場しました。こちらのね、新機能だったり進化点ですよね、気になる点とか含めて一緒にね、おさらいしていきたいかなと。結構仕様も似ているですね、iPad Air 4とどういったところが違うのかっていうのも、ちょっと一緒にですね、Apple のサイトとか見ながら、違いがね、こういうところにあるんじゃないかみたいなところをね、一緒に見ていきたいかなと思っております。で、最後にね、じゃあ iPad mini、これ新型買うべきかどうかっていうところですよね。そちらはもちろんね、お話ししたりですね、僕一応iPad mini、これ新型購入したんですけども、じゃあどうして購入したのかだったりですね、どういうモデルを購入したのかだったりとか、で、最後にあと注意点もね、いくつか購入際にここら辺ちょっと気をつけた方がいいんじゃないかなっていうところ、ありますので、そこらも共有したいかなと思います。ぜひね、iPad 選びのね、これ参考にしてもらえればと思います。こちらのチャンネルで Apple 製品をはじめとするリーク情報だったりですね、賢い買い方ですね、だったりガジェットのレビュー動画っていうのは定期的にアップしてますんで、ぜひチャンネル登録していただいてですね、最新情報を受け取ってもらえればと思います。ほんとね、登録していただくとですね、もう僕がもう本当にもう死ぬほどもう、死ぬほど喜びます。ちょっとおねえみたいな声が出ました。すいません。で、通知ベルもオンにすると最新情報がね、届きやすくなったりですね、Apple 製品はじめとしたお得なね、セール情報とかもコミュニティ機能というのね、届きますんで、ぜひこちらね、通知ベルオンにしてお待ちいただければと思います。あと Twitter も日々ね、こちらタイムリーに更新してますので、こちらもぜひフォローお待ちしております。まずはですね、iPad mini 6の進化点というのをちょっと一緒にね、見ていきたいかなと思います。さて、iPad mini こちらですね。9月24日発売ですね。さあ、iPad mini これ出てくるんですけども、いや手のひらサイズね、非常に小さいのにパワフルというね、ものが出てますけど、iPad すべてを手のひらサイズに、ビッグアイデアが生まれる場所。ということで、これペンシルもね、対応しましたね。あらゆるパワーを持ち歩こうと。このゲーム体験とかもね、非常にいいんじゃないかなと、このサイズ感の割にね、このサイズ感でゲームするの最高だと思いますけどね。で、ざっくりこれね、バーっとまず見ていくと、新しいこれオールスクリーンのデザインですね。今見てもらったように、こういう 8.3 インチの、ディスプレイになりました。で、強力な、A15 バイオニックチップ。入ってますと。で、今回超高速の 5G に対応。で、Apple Pencil、これ第2世代対応しましたね。で、新しくね、4つの新しいカラーバリがね、出ております。こんなデバイス他にあるっていうね、細かくそれぞれ見ていきたいと思うんですけども、まずオールスクリーンのこれデザインですね。美しさを全面に広げましたっていうことなんですけども、これエッジからなんでエッジまで広がる、最新のこのスクリーンっていうのね、搭載されております。なので、本当に iPad ね、Air を小さくしたような形になってますね。で、大きさとしては 8.3 インチのリキッドレティナディスプレイ、液晶ディスプレイですね。で、トゥルートーンで P3 高色域ですね。で、極めて低い反射率を実現しましたということで、完全にスペック的にはね、性能は細かく後で見ていくんですけども、Air 4と全く一緒ですね。で、明るさは500ニットでトゥルートーンですね。周りの環境に合わせて暖色っぽくしたりとか、ちょっと寒色っぽくしたりとかしてくれると。P3 に対応しているので、いろんな色の表現が広いので、綺麗にね、普通に見えるんじゃないかなと。なんでこれ写真とかはそうですし、Photoshop とかもね、こういった画面で綺麗に見るんじゃないかなと。ちょっとした編集とかはね、めちゃめちゃいいんじゃないかなと思いますけどね。で、またApple Pencil ね、これ第2世代に対応しましたので、側面にマグネットでね、取り付けられるタイプになってます。美しい4つのカラーで登場ですね。横向きのでまた新しいねステレオスピーカーっていうのもついております。これがピンクかな、確かピンクスターライトだったかな。僕はそのスターライトを選んだんですけども、でスペースグレーですね。スペースグレー以外全部変わってます。シルバーモデルがなくなったっていうね、面白いですね。で、今回タッチ ID 来ました。トップボタンにこれタッチ ID が内蔵されてますね。前の iPad mini 5の方ではね、今回電源モーターに内蔵されてる形になります。小さいはパワフルって書いてあるんですけども、今回A15 バイオニックチップ、なんと載ってますと。iPhone 13とか13 Pro に搭載された本当最新の、新しいやつですね。iPad Air 4とかに関しては A14 バイオニックチップで、iPad 9世代とかは A13 バイオニックチップなんですけども、これ一番いいやつが載ってるっていうね、ゲームとかもかなりサクサクにできるんじゃないかなと思いますね。で、最大 40% 速い CPU パフォーマンスだったりですね、最大2倍速い機械学習。これ多分 iPad mini 5と比べてだと思うんですけども、6コアの CPU なので、基本的に iPhone 13と同じですね。これなんかルマフュージョンかな。ちょっと容量があんまないんで、こんなルマフュージョンを簡単にちょっと編集するぐらいはね、全然余裕かと思いますね。で、最大で
で、80% 速いグラフィック性能ですね。この iPad mini もですね、なんと5コアの GPU が、乗ってます。なんで iPhone 13 Pro とかと同じようなものなんですけども、実際多分ね、今これ最大 80% 速いって、書いてあるんですけども、おそらくこの固体とか、発熱とかが iPhone とかよりはねいいと思うので、熱出しやすいと思うね、固体が大きいんで、ということはおそらくグラフィック性能とかは結構いいんじゃないかなと。でバッテリー性能に関しては、1日使えるバッテリーって書いてあるんですが、確かビデオ再生とか10時間とか、他のモデルと全く一緒ですね。小さいんだけど一緒っていう意味ではなかなかいいのかなっていうところですが、バッテリーの大きな進化は、iPhone ほどはないのかなっていうところですね。今回 iPad mini はですね、5G、対応いたしました。5G 機能がついてて、もちろん Wi-Fi とかもね、Wi-Fi6 ですね、一番最新のもの。これもAir4 と同じなんですけども、ただ今回は、サブ6のみの対応ですかね。本当に高速の 5G っていうね、やつはミリ波っていうやつになるんですけども、そっちは残念ながらまだアメリカのみの対応になっております。で、今回あった USB-C ポートですね。こういったアクセサリーとか、いろいろかなりね、幅が広がったんじゃないかな。ようやくライトニングなくなりましたねっていう。はい。今回面白いのはこれインカメラが、超広角ですね。12メガピクセルになりました。ここも結構エアーとの違いかなってとこで、センターフレームっていうね、これ iPad Pro の方にね、一番新しいものに搭載されているものなんですけども、カメラがこう自動でね、画角とか調整してくれて、その喋ってる人の方に向いてくれる、自動で向いてくれるとか入ってますね。これなかなか面白いかなというか、 iPad ね、これ全部モデルに、ね、入れてきたんで、これちょっと驚きましたね。はい。で、背面のカメラに関しては一緒ですね。12メガピクセルの広角カメラで、トゥルートーン、フラッシュがただ Air4 にはなかったんで、ついてましたね。ただ A15 バイオニックチップ入ってるんで、確かこっちの方が機能的には中のソフトウェア的にいいんじゃないかなと。いい写真はこっちの方が撮れるんじゃないかなと思いますね。結構やっぱペンシルとか、ペンシルがやっぱね第2世代対応したのは結構大きいなっていうところで、こう簡単なちょっと写真ではね、例えばこういうマークアップとか、ちょっとしたね、ノートとかね、こういうものにもメモとかぐらいだったら全然いいんじゃないかなと。がっつりちょっと勉強はね小さいかもしれないんですけど、一応こういったねスマートフォリオですね、これも新しい色が出てて、カバー兼ねスタンドみたいな感じで使えますね。はい。で iPadOS も一番新しいやつかな、 iPadOS15 入ってるんで、メモがこう簡単にできる機能とか、こういったウィジェットとかもですね、iPad Pro とかと同様に使えますね。ここからはですね iPad Air と比較をね仕様を見ていきたいと思うんですけど、こう iPad のモデルをね比較するっていうところですね。でカラーに関してはミニがスペースグレー、ピンク、パープル、スターライト、僕スターライト選んだんですけども、シルバーがなんでエア4はあるんですけど、こっちはローズゴールド、グリーン、スカイブルーとグリーンはなんでこっちしかないのかな。ちょっとね色味違うんですよね。ピンクと例えばこうローズゴールドとちょっと違うんですよね。なんで基本的にはスペースグレーぐらいかな、一緒なのは。でシルバーとこのスターライトもね結構違うんですよね。価格としては iPad mini 6は59,800円ですねからで、だいたいエア4と比べると1万円差ぐらいになってます。で Wi-Fi セルラーはちょっと高いかな、77,800円なんで、85,580円なんで、だいたい8,000円ぐらい差ですかね、エア4と比べると。ディスプレイは 8.3 インチですね、こっちは。でエア4は大きめの 10.9 インチ、ここは結構差がありますね。こっちは A15 バイオニックチップで、エア4は、A14 ですね、1個前の iPhone12 とかと同じものになってます。ストレージに関しては全く一緒、最大256、64と256ギガですね。でカメラ、アウトカメラに関しては外側の方ですね、カメラは、全く一緒ですね。でインカメラがやっぱ iPad mini 6は超広角のねインカメラ、センターフレーム内蔵のいいやつが入ってます。エア4は7メガピクセルですね。ビデオ会議とかするんだったら、結構意外とミニ6いいんじゃないかなと。で USB-C に、対応しましたと。でこちら、5G ですね。はい、この違いになりますね。エア4は、4G まで対応なんですけども、セルラーモデルは 5G、ミニ6対応しています。で Apple Pencil 対応しました。はい。でキーボードについてなんですけども、スマートコネクターというものがねミニ6の方はついてないので、ここも大きな違いになりますかね。一応 Bluetooth でキーボードをつなぐってことはもちろんできるんですけども、マジックキーボードだったり、じゃあスマートキーボード、Apple 純正のものにこうカチッとね簡単につなげたりってことはできないですね、ミニの方は。エア4はやっぱそういうことができると。容量に関しては一応64と 256GB で、だいたい1万円差ぐらいなのかなっていうとこ
ころですね。Wi-Fi 制度、ただね、ミニ6は結構256ギガにするとね、10万円近くいってしまうので、エアホーも結構するんですけどね、結構ちょっといい値段するなって、5G 対応したっていうのもね、あると思うんですけども、で、サイズ感に関しては、iPad mini 6はですね、基本的に前のモデルと全くこれ同じなんですよね。高さとか幅とか。若干高さが確かね、小さくなってたと思います。で、厚さが 6.3 ミリで、エア4の方が薄いですね。エアの方が。はい。で、重量はやっぱりね、全然違うんですよね。大きさもそうなんですけども、150g ぐらい違うのかな？もっと違うな。160ぐらいかなりね違いを感じると思いますね。ディスプレイに関しては大きさはねもちろん違うんですけども同じですね。完全に最大輝度とか、明るさとかも同じですし、このピクセルの解像度が、若干違うかなと。小さいんでね、多分ミニの方がギュッて画面ギュッてしてる感じになるんで小さいから、綺麗には見えるのかなっていうね感じはします。ここら辺のね全部フルラミネーションとか全部入ってるので、十分かなと。はい。でバッテリー性能に関してはこれ意外とねミニ6もエア4も同じなんですよね。大きさ違うんだけど。で見てみたいんですけど iPad のね全モデル同じなんですよ。この Wi-Fi インターネット利用ビデオ再生10時間と9時間。多分 A15 バイオニックの方が多分電源効率がいいと思うんでミニの方が多分意外と持つんじゃないかなって僕は思ってますけど、一応使用上は同じですね。エア4と。でペンシル、対応ですね。でキーボードですね。これはさっきも話しましたけど純正のキーボードとかは、ミニはこう対応してないっていうのは注意が必要かなと。Bluetooth キーボードを使えばいいかなと。つないで Bluetooth でつないで、はい、でカメラで、違いとしてはここですね。フラッシュが今回つきました。これなんでアウトカメラの方かな。動画に関してもね、このダイナミックレンジっていうのが一応ありますけど、基本的に一緒かなっていうところですね。一応こっちの方が選択は多いのかな。なんか25と30フレームまでも選べるんですね。エア4は一応 60fps 固定っていう感じですね。1080p に関しては。基本的にあとは一緒かなっていう感じで、フロントカメラがやっぱさっき言ったようにですね、結構違うところですね。超広角になってて、解像度とかもね、ミニの方がいいんで、センターフレームとかね、オーディオ、はい、スピーカーもね、はい、横向きつきましたね、ミニも。これは嬉しい。はい。で、これタッチ ID ですね。これ全く同じ。ワイヤレス通信に関しては、Bluetooth とかももちろん同じで、Wi-Fi セルラーが一応 5G 対応ですね、ミニ6は。はい、ただ、サブ6だけかなということになっております。なんで、このスマートコネクターがね、ついてないっていうですね、ミニ6は。あとは大体一緒かなっていう感じでございます。ミニとエアね、どう選ぶのかっていうところに関してはですね、ミニはどっちかっていうと、コンテンツ消費とかですね、ちょっとした作業とか、お絵描きもできなくはないと思うんですが、どっちかっていうとお絵描きというかメモ書きに近い形になるかと思いますね。やっぱり携帯性重視したい方はやっぱミニとかになるのかなと。僕もiPad とか使ってたんですけど、ちょっとやっぱ重いんで、外に持ち出しづらいっていうのは正直あるんですよね。どっちかっていうとですよ。エアに関してはやっぱりね、ペンシルでちゃんとやっぱ結構お絵描きとかね、勉強とかですね、例えばその授業でね、学生さんで勉強したりとか、ノート取ったりとか、そういったことに関してはやっぱ大きい画面の方がいいと思うんで、エアーとかね、あとキーボードも一応純正のもの使えたりするんで、その作業とか、ちょっとやっぱ動画編集とか、そういった画像編集とか、結構入ってくるってあればやっぱり大きい画面の方が僕はいいんじゃないかなと。エアーとかの方がね、いいんじゃないかなと思います。ということで最後はね、これ本題の iPad mini 6では、これ買いなのかどうかってことですね、今回。結論から言うとね、これ全然ね、僕が買いだと思いますね。もちろんやっぱもう9年ぶりのね、大幅アップデート。っていうこともありますし、特にやっぱこのサイズ感ね、待ってた方はね、かなりいるんじゃないでしょうか。iPad mini の、例えばじゃあ第5世代以前のものを使ってた方とかは、かなりね、乗り換える意味あるんじゃないかなと。やっぱり iPad Air とかね、iPad Pro の、例えば11インチとかですね、ちょっとこれ少しね、なんかちょっと大きくて重いかなっていうね、感じですよね。そういう風に思ってる方とかはいいんじゃないかね。はい。つまり僕のことなんですけども、そういう人はやっぱ iPad mini 6ね、非常に小さくなってね、持ち歩きやすいんでいいのかなっていうね。今回、僕に関してはですね、どのモデルを買ったかというと、64GB の今回初めてですね、セルラーモデル購入しました。なんでね、このモデルを選んだかっていうとですね、一応この最後の方にまた iPad mini のね、購入の最後の注意点も話したいと思うんですが、僕の場合は一応 iPad Pro の11インチ、レビュー動画とかも出してですね、使ってたんですが、どうもね、この MacBook とですね、使い分けがうまくいかず、結局今手放しちゃったんですよね。はい。
結局 MacBook でね、なんだかんだやるならいいかなっていうところで、ちょっと中途半端な感じになっちゃいました。理由としてはやっぱ iPad Pro がね、キーボードをつけてね、使えるんで、MacBook っぽく使えちゃうんで、良くも悪くもそのパソコンみたいに使えちゃうんで、結局作業しちゃうとか、でもどうせ iPad で作業するんだったら、じゃあ Mac 持っていった方が、もちろんこっちの方ができることが多いんで、Mac にね、使うことが多くなってしまったっていう、それだけなんですけども、使い分けが結局ちょっと僕は下手だったっていうところで、iPad mini の場合はですね、やっぱ外にも結構持ち出しやすいかなっていうところと、これで正直作業するっていうね、ちょっとしんどいとは思うんで、僕の場合ね、動画編集とかはできないので、ルマフュージョンとかありますけど、動画とかはやっぱどっちかというとネットサーフィンですね、コンテンツ消費用として、あと読書とかですね、逆に作業がね、できない分こっちの方が集中できるんじゃないかなっていうところで選びました。もちろんね、ちょっとしたメールの返信とか、あと見るとしたら、例えば YouTube のアクセス解析とか、そういったものを見るので、そういったところに使いたいかなと思っております。で、セルラーモデルにした理由としてはですね、軽いので、結構外に持ち歩くんじゃないかなっていうところだったりとか、あとSIM カード入れて、テザリング用としてね、Wi-Fi ルーター的な感じで、ちょっと iPhone だけだとね、充電結構減っちゃうんで、そういった用途で使いたいかなと思ってるんで、最悪もう iPhone 持たずに Apple Watch と iPad mini だけでもいいかなみたいな、Apple Watch で決済とかできたりするんで、それも逆にありかなと思ったりしてるんですけど、ただセルラーモデルについては、ちょっと正直ね、割高かなって思いますね。正直おすすめはできないかな。5G、対応っていうのはあるんですけども、一応 64GB モデルでもですね、税込みで大体8万弱、77,800円とか、256にするともう10万円近くね、95,000円ぐらいだったかな、95,800円になっちゃうので、あんまり正直コストパフォーマンス良くないかなと思いますんで、あんまおすすめはしないかなと。どうしてももちろんね、外で使う機会が非常に多いとか、そういった方は全然いいと思うんですけど、ということで最後にちょっとね、購入のね、注意点なんですけども、さっきのちょっとセルラーモデルのところだったりとか、あと2つですね、ちょっと話したいと思うんですが、容量がね、ちょっと 64GB はね、正直ちょっと心もとないかなっていう今の時代、思いますかね。じゃあ256にすればいいじゃんっていう話かもしれないんですけども、これにするとね、8万円ぐらいになっちゃうんで、ちょっとね、それだったら 64GB でいいのかなっていう感じで、iPad mini ちょっと8万、9万ぐらいはね、なかなか9万とか、セルラーだと10万円ぐらいなので、ちょっと正直高いかなっていう感じはしますね。容量に関して iPhone とかね、参考にしてもらえればいいと思うんですけど、容量が今どれぐらい使ってるかって見えると思うんで、僕大体70ギガぐらい使ってましたね。そこにちょっと参考してもらったらいいと思うんですが、それだったらまだね、スマートフォンとかですね、パソコンとかですね、Mac とかそっちにちょっとお金使った方がいいんじゃないかなって僕は思いますけどね。はい。メインマシンになるのはちょっと難しいと思うんで、iPad mini が。で、2つ目としては、これ画面のリフレッシュレート、これ 60Hz っていうところですね。今回iPhone 13 Pro の方でプロモーションディスプレイですね。滑らかな画面が見える 120Hz に対応したんですけども、あと iPad Pro とかですかね。iPad mini に関してはまだ 60Hz のままっていうところですかね。それにちょっと8万から10万円近く出すのはちょっとなんかね、どうなのかなって僕は思いました。さっき言ったように、パソコンとかちょっと Mac とかね、例えばそういったものにお金かけた方がいいんじゃないかなと。iPhone とかにっていう感じですね。ということで、ちょっと iPad 選びの参考にね、なれば嬉しいです。ということで、こちらの動画ですね、少しでも役に立ったなと思った方は、ぜひグッドボタンだったりですね、チャンネル登録、あと通知ベルをね、ぜひオンにしてもらえればと思います。お待ちしてます。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。良い一日お過ごしください。バイ。いや、皆さんはね、何を買いますか、どのモデル買ったか、ちょっとコメントをね、最近いろいろ勉強になりますね、本当に。はい、ちょっとまた散財が続きそうだな。はい、ちょっと Mac も楽しみだし、切れちゃってるけども。